暑かったね。普通にクーラーをつけていました。しかも今日雨と思ってたんやけど、ユニバ今日にするか、なんだっけ、月曜にするか迷ってで、大阪がなんか分からんけど今日雨だったみたいな予報だったから、そう混むかもしれんし、ね、3連休だったから休みの日だったからチケット代は高かったんですけど、雨の日に行くよりかは思ってそっちにしたい。なのに雨じゃないやんけ。メンチカツを食べたくなります。なんで私を見ているとどういうこと。カップケーキありがとうございます。わーわー、寝すぎて頭痛いですどういうこと。フォローしました、ありがとうございます。ハートありがとうございます。
タンのチキン発見してきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ブホー。フォローリクエスト来て困って、そうか。どこにも載せる予定はないんですけど、ただ思い出のためにいっぱいユニバ行く時とか入った時、ところどころでいろいろ撮ってた動画を、あいさと息が2人で撮ってた動画を集めて一旦集めて、それを思い出動画として時系列順にちゃんと並べていっただけなんですけど、おもろすぎて、いっぱい素材がありすぎて、てか Vlog ってなんか分からんけど5分以内とかじゃないですか。なんか10分ぐらいの動画できてめちゃ長い、ほぼ YouTube みたいな長すぎてどこにも載せるところないっていうのもあるけど、完成したので何回も見てました10分もあるのを何回も見てました。つほーもありがとうございます。これが追加されました今回ユニバで買ってきたもの、かわいすぎ、このスヌーピーハロウィン限定、今年もかわいすぎ、ティッシュ入れてないけど、かわいすぎ、ハートありがとうございます。かぶれそう確かに
ワンちゃん防止になる。フォローしました。ありがとうございます。文章を書くより動画を、まあそれは分からんけど、動画得意ですよ動画編集みたいな、動画作るのは多分得意です。結構本格的に YouTube みたいにしてみたんですよ。全部テロップ入れたりはしてないけど、あの BGM を変えてみたり場面によって BGM を変えてみたりしたら結構すごかった。結構いい感じ。一昨日モーニング娘。福山公園行った。福山来てたんですか。こんばんは。私は本日の上國料さんのバーイベ行きたかったです。世田谷行きたかったですよ。こんばんは。熱ホームありがとうございます。グッズお待ちしてますファンクラブ入ってるって方、上國料さんの今年のバースデーイベントのグッズぜひ送ってください。マジで欲しいですマジで欲しいです。ありがとう。こんばんは。
ピートで見まくった。え、どうすんどうあるっけ。バースデー限定グッズ出てほしい。え、なんかさ、バース何のやつかわからないけどさ、え、撮ってるんですよ。なんか最近ではない、今年いつからかわからんけど、毎月毎月出る生写真に加えて、その誕生日のやつ撮ったんですけど、それは何に使われたのかが全く分かっていないですよね。なんか出てた？ないよね。今月の生写真を撮影したときに一応撮っているね。なんか生誕のやつで、こんばんは、なんかこんなの来たんですけどこれは何に使われているのかっていうのは全く分かってない。この写真はどこに使えばいいのか分かっていないっていう状態です。イベントにあまり参加できていない。来てください、来てくださいよ。生誕祭の次のチャートリ公演、うん、お話し会ラスト3回、あと3回のお話し会、あとはあ、福フェス、あ、じゃないでも花だれ、東京の花だれ11月に1回、あとはクリスマスとかですね。この前発表した、七並べでみたい、あ、七並べで使われたんですかこれ。七並べのやつ、だって生誕のやつっていうあれで撮ったからさ、もう10月やんと思って、いつ使われたんやろ。一応二十歳みたいなポーズしてる、ね、この服が何だったのかも分からん。こんばんは、
こんばんは。司会、あの司会も待ってます。何度目かの再販をしていますので、待ってます。スタジオ衣装のソロ写真見つけました。どれですか。ドドドドドドド。ボロボロになってきたティッシュコースター。こんばんは。こんばんは。二十歳になれた。分からん。結構二十歳になった自覚あったけん分からんけど、19歳、なんか間違えてない、間違えてないですよ。初訪問ありがとう。ルームフォローお願いします。今のパーカーネットで買いました。お、これ芋もあるのでお揃いです。終わりのショック、別にないです。早く大人になりたいと思っていたけど、どうなんでしょうね、分かんない。
ショックは別にない振り返らないタイプですから、過去を振り返らない、前しか向いてないタイプなんで別にショックはないですけど、時の流れが早すぎて焦る的な的なね、もう1年が終わるとか思うと、で去年のお正月何してたかとか覚えてるの？だからもうまたお正月が来るのかとか思ったら時の流れが早すぎて結構焦る結構焦る。10歳の1年や20歳の1年の早く、いやまだ1ヶ月ないけど20歳になってからまだ1ヶ月なんですけど、まだ20歳の1年は知らんけど30やばい。だって10代はさまだ学生やから、小4からやろ、10歳、小4からだったらまださなんか読めるやん、中学行って高校行って高校卒業してから何してるかはまあ予想できてなかったとしてまあ大体楽じゃないですか。でも20歳からの10年とか 何しとるかとかマジ分からんくない？こんばんは、マジで分からん、これが人生みたいな最近人生を学んだんです。夢を咲いていく時期、20代、わーおわーお楽しみに、
サボテイン、やってみたいと思うけどね。スタバには結構詳しいと思う。やってみたいと思うけどさ、なんか最初皿洗いみたいなやつからやらされたらちょっと慣れるかもしれない。そう。はじめは裏で皿洗いみたいな期間があるんやとしたら唱えるかも。成人、あ、この前成人式やなってかよ。30歳超えてもしてるから20代はほんま一緒。わーお、わーお楽しまなくちゃって感じですね。ちゃんこんばんは。何がやりたいやろうね。マジで。頭のラテに絵を描くやつは絶対できんよ。絶対にできないそういう器用系はできないと思われます。どうどどどど、今から買ってくる。いいんですか。嬉しい。楽しみです。ありがとうございます。嬉しい。こんばんは。ありがとうございます。ルームフォローお願いいたします。こんばんは。やりたいことを考える、あ、ガチでむずい。感じで難しいことですね。
どうなんですかね。チンパンジー。ええ。前世ぐらい。初訪問ありがとう。ルームフォローお願いします。嬉しい、ありがとうございます。12月中旬楽しみにお待ちしていますハートありがとう。本当に今年のレベチで、レベチで可愛かったです。去年のブックみたいなやつもいただいたんですけど、アクリルキーホルダー持ってるか。だがしかしレベチで可愛かった。去年ですね。かわち。本当に美しい。当たり前やろ、当たり前やろ。九州って美人はマジでそう、マジでそうやね。しかも都会とかじゃない方、都会福岡の都会人とかじゃなくてさ、そのちょっと外れたとこじゃない。神国屋様は熊本県で、川口様は長崎、五島列島。ギフトありがとうございます。バスビーのアクリル、アクキー、黒、黒なのは結構指針かわいい。黒、私はピンク。
美男美女。ああ、田中幸喜さんも好きです。佐賀ヤンって感じ、佐賀のヤンキーって感じで可愛い。福岡の王道都会の人っていうよりかちょっと外れた外れた田舎みたいなところで育った方に美人集まってるんですかね、九州は。こんばんは。佐賀やんといえば田中高校やろ、どう考えても。ホーム、ありがとう。キーホルダー売り切れ多すぎます。ハロープロも好きなんですか、キリツグさん。コークちゃん、サガヤンっぽい写真を探してるけどないな。ヤンキーっぽくはないな。でもマジこう、この時だからビジュが好きですね。ツアーの7軒回ってた時とかのこのツインテールする田中高校のビジュアルが好きでした。可愛くない？トゥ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 。ボクちゃんはパッツンじゃなくてアイドル前髪してた時が好きなんですよ。お前もまあ良かったけど、こういう多分パッツンの方が好きよね、コウクちゃん自分では。だがしかしアイドル前髪のタナカコウクが良きです。
これこれ前髪のなんか奥様が好きでした。かわいいかわいい。ハートありがとうございます。この3周年なんだっけ、これ3周年よね。3周年この3周年ビジュアルめっちゃね好きだったんですよ。チャートリとかスタジオとか4周年やっけ、ちょっと忘れたけど、どっちやっけ20分枠ぐらいで課外活動やった昼夜でやった周年かわいい。初訪問ありがとうね。コウコちゃんのオタクなんかいさ、うまお。3周年なかった。あ、そっか、4周年じゃじゃ。4周年鞘師里保様、こんばんは、こんばんは。今クール、今クール、コンクールのドラマいいのは見つけられてなくて、どうなんやろ。一個気になって見てるやつ、今2話まで終わって見てるやつは、あのクズを殴ってやりたいんだっていうやつ。そう、あれはちょっと面白いと思います。タイトルがおもろいっけ、これ気になって見ようと思ってたんですけど、あのクズを殴ってやりたいんだと。モンスターってやつがおもろいってパパが言ってたんですけど、まだちょっとちゃんと見てない。その2つぐらい、あとは何が面白いですか。こんばんは。月9なんですか今。月9を必ずチェックしてるわけじゃないんですよ、別に。
C 組は不倫していますとか、今出てきた。面白そう。月9はこれ？嘘解きレトリックですか？探偵ものですね。月10の方をちょっと見たんだ。モンスター、これ面白かった。呼び出し来た。またね。初訪問ありがとうございます。ルームフォローお願いします。ドラマはずっと好きですよ。ちょっとドラマ夢中になれる、いいじゃないですか。何か夢中になれるものがあると人生楽しく生きれるじゃない。とてもいいと思います。こんばんは。私も夢中になれるよっていうもの、どんどん見つけたいものです。
けど、夢中に慣れているのか自分はと考える時もありますし、ただダンスがなくなったら、なくなったらというか何、ただダンスをもうやらない環境に行ったとしたら何もないってなると思います。アニちゃんね、いっぱい見ました。回ってきたのいっぱい見たけど、なんて言ってるかわからんから何も理解できてないけど、マジですごい。20歳、同い年で、同い年で主張、自分の意見を全世界に発信できるなんてかっこよすぎる。ナチュラルすぎやろナチュラルすぎる。国会に呼ばれ、イエス、もう話すことによるんじゃない話すことによると思います。ハート、ありがとう。ありがとうございます。私はもうどっちもあります。人に流されることもあれば自分の意見があったとしても人の意見の方がいいと思ったら、ああそう、そっちにしよう、流されることもあれば、それは違うって思った時には戦うこともできます。はい、結構まあ自分に正直に生きるタイプだとは思います。なので本当に理不尽すぎというか、本当に自分が違うと思ったことの議論だったら戦えると思います。
影響されますよ周りに。いい方にも悪い方にも影響されるけど自分の意思はあるっていうタイプです意思もなく流されてるだけじゃなくて自分の意思はありますけど流されるタイプでもあります浮くやん。その自分はこう思うっていうのがあったとしても、でも10対1になった時にその一人でもできるかっていうやつみたいなのあるじゃん。一人でも正しいと思ったことをできるかって言われたら流される方ではありますけど、自分の意思はあります。一人でも正しいと思えたことをできる人でありなさいみたいな、小学校の時熱い先生に言われたけど、そんなことをしたら浮いてんねん。それが大人になって出た答えやねん。それかっこいいな、かっこいいけど浮いてますねん。焼肉どうしても食べたくて、お寿司どうしても食べたかったら、自分の意思が強くて譲れないタイプですか。まあそれだったとしたら討論しますね。とりあえず魅力を語ってどっちの魅力も語って、そうやるタイプですね。でも全然そんな日常のことで戦ってもしょうがないと思うタイプでもあるので結構現実派みたいな感じ。それは今日焼肉食べたところ食べたとしても、自分は焼肉食べたかったけどお寿司に行ったとしても、別に人生に支障は出ないじゃないですか。そこは全然譲れますねまあ私は焼肉が食べたい気持ち、イベント取ろうか迷ってると言っていたい。何ですかサンタイベント、大阪リアル話し会ですかね。来てください来てください。お待ちしてます。一緒は決まらなそう、どういうこと、どういうことないかと。アイさんはその討論のなんか意味みたいな汲み取れないタイプでした。現実思考なんかな、分からんけど。
授業とかでもあったやん、小学校の、あのわざと対立させるみたいな2個チームに分けられて、自分はどっちだと思うかみたいなやられて、で1時間の授業で一生あのどっちの主張も言って討論するみたいな授業あったじゃないですか。なんかそれはなんか自分の、ね、自分の意思を言えるかみたいなやつとかさね、何どれだけ自分の考えを人に伝えれるかみたいなとこだと思うんですけど、アイスはなんかこういうの聞きながら、あ、まあ一応こっちには来たけど、まああっち側の意見もわからんでもないとか思ってそんなあのめっちゃそのグループのリーダーみたいな、リーダーになった人とかはさ頑張るやん、いやでもって言ったりするやん、小学生のガキとかだったら、いやそんなにムキになってどうするみたいな思いやったそんな頑固なことあるみたいな、いやあっちの意見もわかるくねみたいな結構あのその先生はこの自分の意見をちゃんと伝えれるかみたいな、あっちの意見もあの理解できるかみたいな、そういうのをやってほしいと思うんやけど、そこ汲み取れずに、まあうん私はこう思うけど、まああの人の意見もわかる、うんうんうんって感じのタイプでしたなんか意味ない、その戦うの戦わんとこうみたいな考えで動いてる人だった。そんな頑固なことあるみたいな思っとった、わかるやんみたいなそう、こんばんは、いやそうして体罰くらって受ける、それはだいぶおもろい、おもろいです。ルルルルル、大人分からん、大人なんかその転がされてないっていうだけであってやりたい、大人がやりたいことのレールに乗ってないっていうだけではあると思います。ああこれをやってほしいんだな、うん分かったって言ってさすぐさまなんかやりたいことを、これの本質というか、なんでこんなことやっとんや思うこともあるけど、多分これがしたいんやなこの人、ここ本質を汲み取ってさあのできる人もおるやん、それは結構大人じゃない、それはできんね、結構難しい。フォローしました、ありがとう。でも私が伝えたいのは、意思はあるっていう、 MBTI で言うと指揮官結構リーダーに、リーダーにもなれるみたいな、自分の意思はある、仲介者だと思われてそうやけど、なんか分からんけど何でも仲介する役みたいな思われてそうですけど、意外と意思はあります自分の考えもあります、っていうことですね。
ではここら辺でランキング読みたいと思います。13位キリツグさん、12位ザッキー、11位飯田ひろゆきさん、10位ロックさん、9位ひとりごとさん、8位キモツンツン、7位星みっつさん、6位ひろたんたん、5位ワンジャラさん、4位まさむねさん、3位キズナックさん、2位九州ののぶさん、1位はドルルルルン、そうちゃん。あれ、ありがとうございます。では皆さん明日も頑張っていきましょう。お話し会再販中なのでお待ちしてますっていうのと、生誕祭もお待ちしてます。それではまた明日、おやすみなさーい。